次は西宮です。出口は左側に変わります。
忘れ物、落とし物等なさいませんようご注意ください。この電車は16時9分発 JR 東西線経由普通電車の松井山手駅です。天ヶ町を出ますと鹿島、三毛島、海老根、新福島、北新地の順に終点の松井山手まで各駅に停まります。この先塚本、大阪、新大阪方面ご利用のお客様は向かいの6番乗り場に到着の普通電車高槻行きにお乗り換えください。この電車はこの先、塚本、大阪、新大阪方面には参りませんのでご注意ください。この電車は16時9分発 JR 東西線経由普通電車の松井山手駅です。この先終点の松井山手まで各駅に停まります。あと1分ほどで発車いたします。ご利用のお客様は車内にてお待ちください。発車の際、電車が左右に揺れますので、発車のお客様はお足元にご注意ください。この電車はこの先、塚本、大阪、新大阪方面には参りませんのでご注意ください。新
新福島中心地の順に終点の松山まで各駅に停まります。次は鹿島です。出口は右側に